86BRZ のプロでもやりたくない作業トップ5にも入るこのプラグ交換。これ実はエンジンの横についていて、こんな狭いところで作業しなきゃないんだよね。編み出したのね。積み木作戦。そこで生み出したのが民法必殺。民法必殺なんやねん。それに比べてゴーちゃんのプラグ交換はなんて簡単にできちゃうんでしょう。